おはメロチメロだよ。はーい、今回はじゃーん、メロチがお誕生日の日にマネージメントしていただいてるエールさんからね、なんとメロチが欲しかった美顔器をいただきました。ってことで今回は美顔器レビューをしていこうかなと思います。いやメロチね、美顔器がねずっと欲しくて、分かってらっしゃる。ほんとその情報どこからね嗅ぎつけたのか、たまたまだったのか知らないけどね、本当にねもうありがたいことに欲しかったものがねいただけたんで、今回はこれをレビューしていこうかなと思います。最初に言っておきますが、メロチビューティー系チューバーなんだけど、本当に一切美容の知識とかない、初心者がする美顔器レビューっていう感じで見ていただけたらいいんじゃないかなと思います。やっとご対面できたね。この動画を撮るためにちょっとね置いといたんだけど、やっと開けれるね。あ、置かないと開けないわ、開けれないわ。さあで価格変えます。どういう価格で撮ろうよ。コードが入ってるのと、これはジーマー目元エステ専用アロマタブレットが入ってる。じゃーん、手のひらサイズだねこれ。こちらの商品ですね、ナノサイズのスチームが奥深く角質層まで潤い浸透、肌に潤いと張り感を与えます。温かい蒸気でメイクを浮き上がらせるので、普段お使いのクレンジング剤を使って落ちにくいメイクも落としやすくなります。だってワンタッチでアロマを楽しめてお手入れ簡単。うん、なるほど。こんな感じ、大きさ的には手のひらサイズのこれぐらい。こういう初めて使う機械物って雰囲気でやっちゃうと後からあ違ったんだっていうことがあるから、今回はねちょっと動画にするし、しっかりこの取扱説明書を読みつつやっていこう。ここが電源スイッチで、これ開くんだ。はい、こんな感じで開けたら、ここの丸の部分からスチームが吹き出してくるらしい。そしてここがアロマホルダーになってるのかな。ここにタンクがね、あった、タンク。このお試し用についてたやつ15回分だって。12分使用で15回分。しっかり潤い補給をするのと、簡単潤い補給とディープクレンジングとパターンがあるらしい。せっかくやからディープクレンジングっていうのをしながらメイク落とそうかな。はい、じゃあセットしちゃうよ。ここにスチーム当てながらクレンジング剤をなじませる。よっしゃ、みんなブスになるで。まつげ取るやろ、まつげも取るやろ。これほら、みんな大好きすっぴんタイム。上まで開けた。アロマホルダーにタブレットをセット、こんな感じ。タブレットはめっちゃラベンダーやけど、セッティングできた。もうなんかすでにラベンダーのめっちゃいい匂いがする。癒される。表にこう刺すとか裏に刺すとかで香りの強さがね変えれるらしい。いやもうそんなん強い方がええやろ、絶対。こう電源スイッチをオン。1分したらさあ来い。来た、見える？ほらほらほら、見える？あ、来た。あ、おーおーおおお、蒸気の、あ、ほんのり、ほんのりアロマの香りするわ。ここや、こっから20センチ？うっそ、結構離れやなあかん感じ。これぐらいやって、よし、落とすか。なんか、手がシュールやな。美容動画っぽくさ、コットンをさ選んだわ。ええけどこれ絶対ティッシュの方がええよな。これめっちゃボロボロなんだけど、ティッシュの方が早いやんな。これでディープクレンジングは完了やから、あとは電源をオフにして、まあ、洗顔して化粧水などの普段のお手入れをすれば OK。 なんか初めて美顔器使ってみたけど、加湿器みたいやな。あ、イメージな。はい、これでね
あとはあの洗顔もしたから普段のねお手入れの塗れば完璧っていう感じでございます。美顔器ざっくりな感想を言うと熱い蒸気が出てくる感じで、まあプラスでこのアロマの匂いでこうちょっと癒し効果を得られるかなっていう感じです。でもやっぱりあのメロスこのお肌に張りと潤いを与えたいから今日から毎日ね買っていこうかなっていう。でこの乾燥の季節をね乗り越えたいなっていうね、ナノケアとともにって感じで今回は美顔器デビューのレビューでした。効果が出てるかどうかっていうのはね今後メロスの動画を見つつお肌の状態を確認して判断していただければいいかなと思います。ということで皆さんもよかったらね一緒に美顔器デビューしましょう。ってことでよかったらチャンネル登録と高評価やるめろ。バイバーイ。